ダイソーに売ってある釣り道具だけで釣りしてみたら、え、ちょっと待って、でかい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 。2匹釣れた。やばタコとベラ一気に釣れた。さっきのタコ最強。2匹ほら、2匹釣れた。かわいい。ちょっと最近ちっちゃいんで逃がします。リリースしましょうか。いいでしょうか。